どうも、小枝と申します。はい、本日もポケポケ対戦やっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、本日は、新しいイベントが来ておりまして、不思議花ドロップイベント開催、今日から始まっております。まあ、以前のラプラス EX イベントみたいに一人で対戦するバトルのイベントですね。で、こういった特殊な、これ不思議花 EX じゃないのかな?とか、月光がこれゴースか?ゴースト?で、プリン・イワークの特別なイラストのカードが手に入るイベントが来ております。これ多分 EX じゃないよね。これなんで英語なのこれ。なんで英語?え、前回もこれ。やべ、ラプラスの時ってこれ英語だったんかな?見てないお知らせを。はい、で、今回はこの不思議花ドロップイベントをサクサク周回していけるデッキをご紹介していきたいと思います。それがまあやっぱり弱点ついていきたいこのカツラーデッキですね。はい、もう初手からポニータ、そしてギャロップに進化して、1エネで弱点、プラス20ダメージで、殴りながらベンチで、ロコン、キューコン、育てて準備ができたら交代して、この2エネ、火炎放射で90ダメージ、毎ターン殴っていくっていうデッキになります。なんでも入ってるポケモンはポニータ、ロコン、で、キューコン、ギャロップのみ、で、スピーダー、モンボ、で、今回傷薬入れずにもう博士、で、カツラー、サカキ、夏目をもう2枚ずつ入れてます。やっぱりカツラ入ってたらもう大体もう進化結構相手のポケモンしてくるんですけど、弱点プラスカツラの30ダメージとかで大体9コンでワンパンできるし、サカキが入ってればガルーラも相手出してくるんで、9コンの90ダメージプラスサカキの10ダメージでワンパンしていけるんで、かなり効率よく周回できるデッキだと思っております。最近までなんかゲットチャレンジで炎ポケモンいっぱい手に入れられるみたいなあのイベントやってたと思うんで、結構もうこのロコン、ポニータ、キューコン、ギャロップ持ってる人かなり多いと思うんで、レアなカードも全然入ってないデッキなんで、誰でも簡単に組めるデッキなのではと思っておりますので、今回はこのデッキでちょっとエキスパートクラスやってみたいと思います。さあやっていきましょう。高校めちゃくちゃいい。てかもう毎回さ、高校固定にしてくれんかな。あーで、ロコンか。ロコンしか引けなかった。できればここ初手ポニータ引いて、でも初手から1エネで殴ってって、で、ベンチでロコン9コン育てるみたいな流れをしたいんですけど、ちょっとこれは9コンも引けてないし、ポニータも引けてないんで、微妙。ただ9コン引いたんで、はい、もう完璧ですね。でもこれは次のターンから90ダメージで殴っていけるんで、で、傷薬を入れてない理由ってのも、ね、ほぼほぼもう、キューコンでワンパンしていけるんで、いらないんですね。で、傷薬入れるくらいだったらもう、ガンガン榊とかカツラ、夏目いっぱい入れて、ワンパン狙っていくみたいな、そういう流れでもう、いかに早く、この戦いを終わらせられるかってのを、考えて組んできたんで、ここのダメージも、全然もう、序盤であれば、こっちはキューコンに進化しちゃって、でも、こっからもう毎ターン90ダメージで殴れるんで、まあ一応、榊じゃない、博士も使っといて、ポニータ、モンボ。ポニータ出しといていいでしょ。ギャロップ引いてるんで、まあ、モンボも一応使うかな。で、もうこっから毎ターン90ダメージでもう殴っていくだけ。もう簡単です、非常に。で、結構ね、時間かかるデッキだとやっぱ相手も不思議花 EX とかが出てきちゃうんで、やっぱりもう序盤に相手がこうやって不思議な絵とか育ててる間にもうこっちは9コンで早めに仕掛けてもう壊滅させるみたいな感じのデッキになってます。ガルーラこれ大丈夫だよね。あぶねえ、これちょっと やめてやめて、なんでそんなことすんの。まあいいでしょう。そしたらここはカツラ引けてるんでガルーラもワンパンできると。はい、カツラ9コン、まあ、一応ちょっと多分この9コン殺される可能性があるんで、まあ、ギャロップとか進化したり、まあ、一応しといてもいいでしょう。火炎放射、これでガルーラもアンパンで、次のターン相手もう無理じゃない、殴れないよね。一応チュリネ榊みたいな可能性があるけど、不思議な根でできたん で不思議そうに進化されてもワンパン可能、いけます。おい、ガルーラ出てくんのちょっとめんどくさいコンピューターのくせに。うらっ、でもまあこういう事故が起きるんですけど、でも結局不思議だね入ってるくらいなら榊とか入ってた方が僕が、あ違う、傷薬か、傷薬入ってるよりかは榊とかが
入ってた方が強いと思うので、ここは好き好きあると思うんですけど、ここは次のターン夏目使って8ですかな。はい、やっぱ相手はもう不思議バナ EX がメインのカードなんで、めちゃくちゃ展開が遅いんで、まあ、このデッキが最適解だと思う。ガルーラ強えよ。強いんですけど。はい、OK。そしたら、夏目で、裏の草ポケモン引っ張り出して、弱点で、ドレディアもワンパンで仕留めると。まあ、こういう感じですね。まあ、もっと初手からポニータとか引けたり、すればもっともっと、まあ、相手がガルーラね、もちろん引けてない場合とかもあるんで、もっと、早く終わる場合もあるんで、まあ、かなりめちゃくちゃ効率よく周回できるデッキだと思うので、ぜひね使ってみてはいかがでしょうか。はい、でこのイベント最後にカードが引けるんで、これですね、プロモカードパック、これちょっと最後引いて終わりたいと思います。なんか不思議花さ、見たんだけど弱そうじゃなかった？ EX じゃないけど4エネで80ダメージで、なんか30回復みたいな、なんかラプラス EX のさらに劣化みたいなさ、あれ絶対弱いでしょあれ。はい、あー、プリンちゃん、このプリンがね強いんですよ実は。なんかね、ま、前回のラプラス EX イベントもマンキーだけなんか能力が違ったように、このプリンも元々いるプリンと能力が違って、元々いるプリンって確か2エネで30ダメージ叩くみたいな感じだったと思うんですけど、今回このプロモプリン1エネで歌う相手のバトルポケモンを眠りにするっていう、ちょっと頭おかしいカード出てきちゃったんで、僕これ2枚目なんでニューついてないんで、ちょっと次回ねこのプリンちゃん使ってちょっと対戦の方もやってみたいと思います。はい、ということでラッキー、これは嬉しい、2枚目来た。はい、ということで、ご視聴いただきありがとうございました。ぜひ、参考になったという方はね、なんか高評価とかチャンネル登録とかしていただければと思います。ということで、またどこかでお会いいたしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。